Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 26. Poem 73 to 75. Presenting human emotions. In praise for nature, in contrast to expectations, against one's wishes. UGC EPG Pathshala Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu no Unita Sachidanando to Moshimasu. Paper 3 Hyakunin Issue. Module 26. Uta 73 から75まで。人間の感情を表す。自然を褒めること。期待が裏切られること。まず73の歌を読んでみましょう。高砂の大の絵の桜、先に蹴り、遠山の霞たたずも荒なむ。この歌を旧仮名遣いで書くと、高砂の大の絵の桜、先に蹴り、遠山の霞たたずも荒なむとなります。ここに、おは書くときにリンゴを食べますのおですが、読むときに普通のおです。2箇所に上の漢字ですが、へと書きますが、読むときにえです。もう一度読みます。高砂の大の絵の桜、先に蹴り、遠山の霞たたずも荒なむ。この歌のポイントは何でしょう。この歌は山桜の美しさを詠んでいます。そしてどうしてもその美しさを守らなければならない気持ちが示されていると思います。ずっとこの美しさを眺めて続けていきたいというような強い願いであると思います。作者ですね。作者のゴンチュナゴン・マサフサは1041年から1111年まで生きていて、大江のマサフサとも呼ばれ、平安後期の苦行、儒学者、歌人としても有名です。大江の正平と赤染右衛門夫婦の祖孫、平安期を代表する学識者として知られていますが、幼い頃から神道の呼び声が高く、菅原道真と比較されました。16歳で文章賞となりますが、あと三条天皇らに仕え、ゴンチュナゴンまで出世しました。和歌や漢詩のほかに、古引き、九具数式、本朝新
宣伝などの記書も多数残されています。歌の意味を見ましょう。遠くにある高い山の峰にある桜が美しく咲いたのです。人里、近きにある山の霞よ。どうか立たないでほしい。美しい桜が霞んでしまうからです。語彙と解説ですね。高砂、高く積もった砂のことでありますが、ここでは高い山の意味です。兵庫県の歌枕であります。歌枕の意味もまた見てください。尾の上の桜、尾の絵の桜。山の峰の上、つまり山頂の意味ですね。遠山、人里の低くにある山、京都郊外の意味です。京都にあるこの山は人気のない山ですね。霞は立春の頃に立つ霧のことを平安時代以降、春のものを霧、霞ね。霞、秋のものを霧と呼ぶ。立たずも荒ナム、立たないでほしい。ナムは他者への願望です。ないでほしい。他の人に言うときですね。鑑賞を見ましょう。この歌は、内大臣であった藤原の諸道の屋敷で歌われた歌合わせのあるとき、はるかに山桜を望むという題を与えられて読んだものであります。ここでは作者、歌人、この歌を書いた歌人の正房は美しい自然に感動して、この風景から離れたくない願いを込めて、簡単に読んだ歌です。遠くにある高山、高山の峰に桜が咲いていて、その風景はあんなに美しいものであるから、里山から春の霧、霞が立たないでほしいと願っているのであります。ですから真ん中にこの霞がいらない。その美しい桜をずっと見たいんです。という意味ですね。大事な語彙をもう一度見ましょう。高砂、高い山の意味ですね。尾の上の桜、尾の絵の桜。遠山はまた山の名前ですね。京都にある遠山。霞、立たずも荒なむ。立たないでほしい。願っていることですね。真ん中にこの霞を桜と私の真ん中に立たないでください。ということですが、もう一度こういう語彙を見てください。見て理解して、また歌を読んでください。次に74の歌を読んでみましょう。浮かりける人を発生の山おろしよ。激しかれとはおらぬものを。これから74の歌を読んでみましょう。
浮かりける人を発生の山おろしよ。激しかれとは祈らぬものを。この歌を旧仮名遣いで書くと、浮かりける人を発生の山おろしよ。激しかれとは祈らぬものとなります。もう一度読みます。浮かりける人を発生の山おろしよ。激しかれとは祈らぬものを。ですから書くときと読むときにちゃんと気をつけてくださいね。歌の大事なポイントを見ましょう。祈っても会えない状態を表している歌です。逆に山から冷たい心情が送られたことがどんなに悲しかったでしょう。平安時代、長谷川寺はその霊言から有名で、人々の観音信仰が強かった時代でもありました。作者の源年寄阿尊、1055年から1129年まで生きていて、平安後期の歌人でありました。百人一首の71番歌を読んだ大納言常信の三男3番目の息子でありました。堀川天皇の学人となったとともに和歌の道も得意だったので、白河天皇の命で金曜宗の選者と なりました。彼の読んだ和歌は技巧的かつ情感的であり、藤原定家にも絶賛されました。歌手には三木喜歌集や歌論書、年寄随能などが残されています。歌の意味を見ましょう。私が辛く思ったあの人を私を思ってくれるようにと発生の観音にお祈りをしましたが、発生の山おろしよ、お前のようにより激しく冷淡になれとは祈らなかったのにという意味になりますが、今ご意図解説ですね。浮かりける人を辛い意味で、この歌では辛いあの人のことを指します。発生の山、発生は現在の奈良県にある地名です。平安時代に盛んになった観音信仰で有名な長谷寺がある場所ですね。山おろし、山から吹き下ろしてくる激しい風のことです。祈らぬものを祈らないのにという意味になりますが、願書ですね。この歌は藤原の利忠の屋敷で、祈れども会わざる恋というテーマで読んだ歌であります。釣れない相手、冷たい相手ですね。釣れない相手の心がなびくように、作者が長谷にある長谷寺の観音様にお祈りをしました。それにもかかわらず、相手はますます冷たくつらなくなるばかりであります。そのような相手の冷淡な態度が
発生の山から激しく吹き下ろす山おろしですね。その山おろしに象徴して嘆いているのであります。すなわち、観音様に祈っても解のない悲しみを山おろしに向かって嘆いているのであります。また、山おろしは擬人化されています。解のない悲しみですね。何の解もない。また、この語彙は何回も来ますが、竹取の物語の中にこの語彙が出ていますが、初めてそこから生まれてきて、何の解もないの意味は、何の意味もないとかいうことになりますが、山おろしはここに擬人化されています。もう一度大事な語彙を読みましょう。浮かりけると、発生の山、山おろし、祈らぬものを。もう一度大事な語彙をよく読んでください。これから75の歌を読みます。ちぎりおきし、させもが強。命にて、哀れことしの秋も犬めり。ちぎりおきし、させもが強。命にて、哀れことしの秋も犬めり。また、旧仮名遣いで書くと、また全く同じように書きますが、読むときも何も変わる。哀れのところは少し変わりますね。哀れは、はを書きますが、読むときには、はですね。気をつけてください。この歌の大事なポイントを見ましょう。今年も出世できなかった我が子を思う父の悲しさを表現する歌です。作者の藤原の元俊は1060年から1140年まで生きていて、平安後期の苦行家人で、藤原の俊家の息子です。名家の有名な家の出身であったものの、官位に恵まれず、和歌や漢詩の才能に優れて、歌合わせなどで活発に参加して、藩者も務めました。源の年寄とともに、院世紀の歌壇の指導者として活躍しました。和歌以外にも、漢詩文集、新鮮老英集や歌集に元年集などが残されています。歌の意味は何でしょう？この歌の意味は、あなたは私を頼みにせよと約束してくださったね。私は恵みの梅雨のような言葉を命ととも頼んできましたものの、今年の秋も虚しく過ぎてしまうようであります。語彙、ちきりおきし。最初の語彙はちきりおきしですが、約束しておいた。おきしは下の梅雨の隠語であります。させもが梅雨。させもはよもぎ草のことです。梅雨は恵みの梅雨で、作者が息子のことを頼んで、藤原忠道が
任せておけといったことを指します。さしも草に置いたつゆ、よもぎのことですが、俗にもぐさと言います。灸の材料にするつゆは草木をするおすものであるところから、恩恵の意味に用いられます。命にて、頼りにしてという意味です。哀れ、さまざまな感情を指す言葉であります。この哀れは何回も来ますね。大事な語彙です。今年の秋も犬めり。今年の秋もまた虚しく過ぎていくようですという意味になります。次に鑑賞を見ましょう。まずこの歌の背景であるが、作者の息子の降格は奈良の興福寺のお坊さんです。このお寺で毎年秋に結馬教の講義が行われていました。この講義はとても有名誉である講義ですが、この講義の講師に息子を推薦していただくように、時の有力者であった藤原忠道にたびたびお願いしていました。藤原忠道は私に任せておけと約束もしていたものの、その年も息子は講師に選ばれなかったのです。このような状況で作者が恨みを込めて、あの方は約束したのに、今年の秋も過ぎてしまうね、と悲しんでいる、嘆いている歌であります。もう一度大事な語彙を読みましょう。ちぎりおきし、させもがつゆ、哀れ。今年の秋も犬めり、今年の秋も虚しく過ぎてしまいますね。ちぎりおきして約束したのに、今年の秋も虚しく過ぎてしまいます。何もないですね。私の息子は出世できないということになります。語彙を見て、鑑賞を読んで、大事なポイントを分かって、この歌をよく楽しんでください。そして最後に参考文献もよく見ていてください。